冥界。そこは光なき嘆きの世界だが、今この暗黒の世界に一条の光明が差し込もうとしていた。カノンが託したジェミニのクロスが飛来し、ついに全てのゴールドクロスが嘆きの壁の前に集結した。そしてかつて戦いの中で散っていったゴールドセイントまでもがアテナを救い、地上を救うためによみがえったのだった。あ、アイオルスが矢をつがえた。聖夜春、お前たちはここから去れ。ここにいるゴールドセイント全員のコスモをあのアイオロスの矢に込めて放つ。それは太陽の力を作り出し、必ずや嘆きの壁を破壊するだろう。しかしその時には破壊の余波でわしたちの姿もここにはあるまい。でもロンシー、お前たちにはアテナのクロスをお渡しする使命がある。神以外は行けぬはずのエリシオンに行けるのは神の血を受けたクロスを身につけたお前たちのみ。そして神話の時代から気の遠くなるほど繰り返されてきたハーデスとの戦いに今こそ終止符を打つのじゃ。さあ、わかったら早くこの場を去れ。わかりました。俺たちは必ずエリシオンに行きます。さらば熱き血潮の戦士たち、さらば黄金のセイントたちよ。待て、貴様は冥界三巨頭のミーノス。お前たち嘆きの壁をどうするつもりだ。そこをどけ。誰がどくか。ここから先は一歩も通さない。今こそ燃え上がれ、俺のコスモよ。バカめ、ブロンズセイントなど相手になるか。ファイト、諦めなさい。まさか嘆きの壁を壊そうというのか。どこまでも愚かな奴だ。君は自滅した後、奴らが絶望する姿を見物させてもらうとしよう。ゴールドセイントとの最後の戦い、絶対に邪魔はさせない。私にかかれば君など操り人形に過ぎぬ。ほら、上手に踊ってみせろ。そこまで、諦めなさい。ここまでたどり着いたことだけは褒めてやろう。諦めなさい。ブロンズなど私に比べれば増票も同然。戦いはどれだけコスモを燃やせるかで決まるんだ。諦めなさい。どうなったとしても関係ない。そこまで。バカめ。だからブロンズに冥界三巨頭であるこの私が止められるか。俺の技が通じないって言うのか。ペガサス優先権。よし。おのれ、諦めなさい。だと思っていれば生意気な。踊り狂え。セイント程度に嘆きの壁をどうにかできるとは思えんが、念には念を入れておかん。どこを見ている。俺をバカにするのもそれくらいにしておけよ。ウィノー長子、冥界三巨頭の前に。セイヤ、セイヤ、どうしたのです。諦めるなんてあなたらしくないではありませんか。立ち上がるのです。諦めてはいけません。あなたには
今こそ燃え上がれ俺のコスモよ。ファイト、ズミックマリオネーション。ここは絶対に倒さないと。無駄な抵抗をしなければ苦しまずに済むというのに。その程度、私にかかれば君など操り人形に過ぎんのだ。まだまだ。ほら、上手に踊ってみせろ。ここまでたどり着いたことだけは褒めてよ。だがブロンズなど私に比べれば贈答も同然。戦いはどれだけ心を燃やせるかで決まるんだ。お前がいくら偉かったとしても関係ない。ペガサス流星拳。そこまで。ペガサス流星拳。私の糸で首を引きちぎってくれよ。クマリオネーション。ゴールドセイントたちの邪魔は絶対にさせない。バカ、たかがブロンズに放って明快さに諦めなさい。私が止められるか。俺の技が通じないっていうのか。ミックマリオネーション。セイント程度に嘆きの壁をどうにかできると思うな。俺のコスモ、ペガサス流星拳。K.O. ウィナー。ずっと冥界にこもってろ。ちょっと手加減しすぎたかな。行くぞ。地上の愛と正義のために、命と魂のすべてを注ぎ込んで、今こそ燃えろ黄金のコスモよ。この暗黒の世界に一条の光明を。この轟音は伏せろ。嘆きの壁が大きく口を開けている。これは超次元聖夜シュン。ゴールドセイントたちは行ったのか。ああ、行った。俺たち愛と正義と全てのものを託してな。ゴールドセイントたちが命を懸けてあげてくれたこの突破口、決して無駄にはできない。行くぞ。セイヤ、あの光を見て。あの光の方角がエリシオンなのか。あそこにハーデスの魂を追っていったサオリさんがいる。そしてこのアテナのクロスを待っている。一か八か飛ぼう。行かせぬ。貴様らウジ虫などエリシオンへ行かせてたまるか。ミーノス、スリュー、ヒョウガ、ミーノスに構わずお前も飛べ。ダメだ。二人とも飛んだら間違いなく狙い撃ちにされる。みんなが安全圏に行くまで俺たちのどちらかが体を張って食い止めるほかあるまい。体を張って食い止めるだと。これ以上邪魔するとあれば先に片付けるまでよ。死はもとより覚悟の上。行かせぬ。貴様のようなウジ虫を行かせてたまるか。ファイト、諦めなさい。この着物どもめ、諦めなさい。このグリフォンのミーノスの怒りを受けよう。ミーノス、諦めなさい。怒りに震えているのはこちらも同じだ。どれだけの血が流れたと思っている。
ロザン龍飛将ロザン昇竜曲がることを知らぬ一直線のロザン昇竜それを操り無理やり曲げるのは楽しそうロザン諦めなさい龍飛将そうはさせるかその程度ですか諦めなさいロザン昇竜ならこちらもそろそろ決着をつけるぞ龍飛将そうはいかん観察をしていたというのか KO バカめウィナーこの最強の剣と盾の前に敵はないこれぞ鍛錬の賜物はずだ貴様らにエリシオンへなど行かせんと何うわなぜ私のサープリスだけが なんとミーノスが跡形もなく消し飛んだ やはりこの空間は神以外のものを拒むのか俺たちもアテナの血を受けたこのクロスがなければ危ういところだったさあ、ヒョウガ先に行った聖夜とシュンを追おうああ、そうだないざエリシオンへ